さあ、そろそろ一本橋大会の時間だよ。焚き火で温まってるみんなを迎えに行くよ。おーいみんな、そろそろ行くよ。準備はできたよ。渡りきるぞ。落ち着いて勝負するぞ。いい集中ができたよ。楽しんで挑戦しよう。それじゃあ会場に移動だ。さあ着いたよ。この橋を落ちずに渡りきってね。さあ行くぞ。わあ落ちちゃった。よーし行くぞ。レディーゴー。わあもう少しだったのに。落ち着いて。やったぞ。さあどこまで行けるかな。早すぎるよ。ワクワクするね。ロードサービスカー君に乗っちゃった。結果はどうなった？お疲れ様。乗りなよ。優勝だ。悔しいな。ロードサービスカー君ありがとう。わー冷たい。早く温まりたいよ。こんなはずじゃなかったのにな。悔しい。冷えた体を温めようね。寒い寒い。さあ見えてきた。よーし着いたぞ。あったかーい。冷えた体にはこれが一番だね。みんなそろそろ温まったかな。おーい消防車くん、ガッテン呼んだかい。カーキャリアくんもうちょっと前に行って。そこから水で消火するよ。放水よーい放てー。うひゃー。すごい蒸気だ。よーし消火完了。火の用心。焚き火の後は必ず消火してね。それじゃあまたね。最後までご視聴いただきありがとうございます。チャンネル登録よろしくね。